ちは、立花恋愛事務局代表立花俊介です。本日はこの動画で復縁のノウハウについてお話ししていきたいと思います。よろしくお願いします。これより立花式復縁法をお話しさせていただきたいと思います。でね、この動画を初めて見るという方のために、私がどんな復縁方法を教えているのか、それは日本一早い、日本一加速する、そして最短最速の復縁法を全国で教えています。ですね、まあちょっと自信過剰かもしれませんが、正直言って日本一早い復縁法を私は立花式復縁法と名付けて編み出して、前からね指導をさせていただいてるわけです。でね、皆さんもやはり大好きな彼彼女と復縁したい、そう思うのであれば、1分でも1秒でも、そして1日でも早く復縁をしたいと思っているはずです。そのために私が熱く熱く熱くこの動画で語っていきます。私の会社には生徒さんもいらっしゃるんですけど、生徒さんがたくさんいます。復縁の、指導を受けてる生徒さんがねたくさんいますが、その方たちには、まあ、動画でね公開していない、ブログやサイトで公開していない、本当のね最速最短の復縁法を生徒さんたちに教えています。でね、この動画も生徒さんも見てるかもしれません。でね、聞いたなーって思うかもしれませんが、何度もね見てね知識頭に入れておくと、その場でねちゃんと復縁法が使えるようになるので、生徒さんも切らずにこのまま見ていてくださいね。よろしくお願いいたします。でね、まず復縁に必要なこと、それは相手の感情を動かすことです。あのね、人は感情が動いてから行動です。あなたが洋服屋に行って気に入った洋服があれば、まずはこうやってね腕を組んだりして、この洋服素敵だな、この色がいいなってちょっと感情が動かされますよね。そして、自分の持ってる今の洋服に何に合うかなとか、自分のスタイルをこう想像して合うかなって考えますよね。そしてまた感情が動きますよね。で最終的に、うん合う、色もいいってなって感情が動いて、そしてレジに向かうんです。これはね恋愛も同じです。もちろん復縁も同じです。相手はまああなたに対するイメージがアップして、そして感情が動いて、あなたと例えば LINE をしようかな、デートをしようかな、電話をしようかなって思うんです。あのね、ですから復縁をするときに、復縁というのは時間との戦いです。あの正直言って、他のね講師さんも言ってますけど、復縁率ってありますよね、復縁の確率は。あれは時間が経てば経つほど下がっていきます。ですから時間との勝負です。ですが焦らないでください。急げば回れで、ちょっとずつ相手のね、あなたが洋服を買うときみたいに、相手の感情をちょっとずつ動かしていくということが大切なんです。ですからね、いきなり復縁をしてくれなんて言っても復縁は叶いません。なぜそういうことをあなたは言うのか、それは前付き合っていたというおごりがあるからです。そこに前付き合っていたからなんとかなるだろうという残像があるからです。ですが相手が別れを切り出したということは、あなたと離れたい、つまり他人になりたいということなんです。ですから今は相手は他人としてしっかり認識しています。ですからね、なんて言うんですか、いきなり相手に飛び込んでいっても付き合っていた時とは違うんです。なのでね、確実に相手の感情を動かすように、そっとずちょっとずつ、すいませんまた噛んでしまいました、ちょっとずつちょっとずつ相手に迫っていって、ちょっとずつこうクックックッと感情を動かしていくことが大切なんです。本日は立花の動画を最後までご覧くださってありがとうございます。また次回この動画で復縁の講義を始めますので、よろしくお願いいたします。また次の動画を楽しみにしてください。立花恋愛事務局代表立花俊介でした。